皆さんハロハロ大体育でございます。めちゃくちゃ風邪ひきました。鼻声です。この日のメイク、太眉メイクどうかしら。今日も張り切って毎日コーデの紹介いきたいと思います。1日目、張り切って出勤です。これね、結構前に撮った動画で、髪の毛染める前ですね。ユナイテッドアローズのバングルはメルカリでお安くゲット。この日ナチュラルメイクですね。ヘッドトレーナーはのぞみさんコラボ島村購入品です。 M サイズ着てるんだけど、ほんと大きくって可愛いの。胸のロゴとね、あとバッグのロゴ可愛いのよ。中にはね、アベールのメンズのタンクトップ着てる。キンスレッドチョップワークス。シューズはゾゾ。これお気に入りで履き倒して2足目。この日ね、秋晴れですよ。いい天気が続いていてね、めちゃくちゃ気持ちいい。気温もベスト。冬が来るのがめちゃくちゃ怖いです私。2日目、おはようございます。今日もね、出勤デーですね。このメガネね、島村さんで購入したんだけど、めちゃくちゃお気に入り。トップスね、プルオーバーも、ニットビステも、外で買ったもの。ブランドは大好きなボンジュールサガンさんです。私、骨格ナチュラルだから、パフスリーブ着ちゃうと、肩幅がよりがっしりして見えるって思ってたのね。でも、全然そんなことないって気づいて、最近パフスリーブ大好きになった。イージーパンツは島村購入品。シーズンリーズンのパンツで、めちゃくちゃ履き心地いいの。ブラックも衝動買いしちゃったよね。この時ね、前髪短い。前髪短い方が若く見えない？今、前髪伸びてきたから、切るか伸ばすか、ちょっと迷い中。3日目、おはようございます。髪の毛染めました。一回ブリーチして、白髪用のカラーリング剤入れたんだけど、今はね、色がめちゃくちゃ落ちちゃって、またね、カラー入れなきゃいけない状態になってる。次のコーデ、カップ付きのキャミソールは島村。1490円とかそこら辺ね。リボン付きのパールのネックレス。こちらも島村購入品ですね。オーバーサイズのゆるっとしたツーウェイのグレーのカーディガン。こちらも島村購入品。このカーデ大のお気に入り。他のカラーがあったら色違いしたいぐらい。こういうカーデまたね、出てくれたら嬉しいな。ベージュとかアイボリーとかも欲しい。シューズはね、もうどこで買ったか忘れちゃった。楽天かな？本当にね、もう昔に買った。はい。では、コーデ4日目。この日はね、子供たちの大運動会。バックはビアンキ。リボックのスニーカー履いてます。トップス悩んだんだけど、結局ね、GU の黒のリブで行きました。グレーのボアピアスは、なんとセリアで110円。パンツはのぞみさんコラボ、島村購入品です。運動会めちゃくちゃ楽しかったよ。2日目のコーデ、おはようございます。この日も出勤ですね。キャップはベージュ、ネイビー、ブラック3色色違いしたベアフットさんのものです。もちろんセール価格でお安くゲット。テーブルオーバーニットは去年 ZOZO で購入したシーズクローゼットさんのボリューム感がめちゃくちゃ可愛い。セレクトマカさんから毎年出てるケーブルニットね。こちらもね、買ったことあるのよ。でもものすごい大きさでアウター着れないし、結構な重さなのね。可愛いんだけどメルカリ行きですね。パンツはね、私の大好きなザイオンさんの。この日もね、天気良かった。しばらく東京に住んだことあるんだけどさ、ここ景色の良さ半端ないの。私の部屋から見える立山連峰、特に剣岳とかさ、素晴らしすぎる。ちょっと山の方に行けばさ、夜景も綺麗なの。おはようございます。6日目のコーデです。頬がさ、めちゃくちゃたるんでて、年を感じますね。バングルね、こちら、シーイン購入品。めちゃくちゃいいよ。黒っぽいシルバー選んだんだけど、ゴールドと普通のシルバーも欲しいなって思ってる。シーインね、正直、ピアスとネックレスは外れがかなり多い。焦らずに、レビューをね、しっかり見て買おうと思ったよね。この日のコーデは、上下ユニクロ。ドレープシャツね、生地ね、薄めでもないからさ、意外と冬にも使えそう。シャツね、ブラックも欲しいんだけど、4990円でしょ。悩むよね。メルカリで買ってもいいかもね。実は先日紹介したバレルレックジーンズ。あれはね、メルカリでゲットしたんだよ。はい、7コーデ目、おはようございます。島村のメガネね、可愛すぎて、もうたくさんかけちゃってる。トップスはレカさんのデニムシャツジャケット。パンツは運動会に履いてたオレンジのね、色違い。ザイオンの巻きスカート巻きました。この日はちょっと寒かったね。私、冬嫌い。ファッションが楽しめるから、冬大好きよって方、いっぱいいると思うの。え、私やっぱり雨と雪はダメだね。まずね、傘が邪魔。小ぶりなら私全然傘使わないの。走って目的地まで行くタイプ。田舎だからさ、基本車移動なのね。そして雪。毎年、何かしらね、雪でトラブル起こしてるから、ほんと踏んなくていいのにって思う。ごめん、雪の悪口を散々言った後、終わりです。ごめんね。